全くひでえ一日だったな。本当だよ、やってらんねえ。あと2日しかないってのによ、唯一の手がかりのノアを黒焦げにしちまったんだから。プープクルやれまシャンプーはいらっしゃい。奥ですよ。これからどうするよ。よ。どうも。ジュリー、早く選べよ。シャンプーはどれも同じだ。これ見てよ、みんな動物実験済み。化学薬品しか入ってないわ。おい、ハゲるのが心配か？早く買っていこうぜ。上々だ。タイヤ工場のあれだけの量のヘロインとエーテルだ。素人が扱えるわけがね一体何の話なの？さっきの車に積んであったドラム缶入りのエーテルさ。あれはヘロイン生成に使うんだ。生成したヘロインは値段が4倍にもなる。電子レンジでチーンってわけにはいかねえ。後で説明してやっから早く買ってこいよ。おい親父、これいくら14ドル25セント。あれ、財布をどっかに落としちまったみたいだ。動くな、イボズラども。おい、動くなよ。なんだよこれは。わけがわかんない。黙れ。お前がいるといつもこうやって黙れってんだよ。いいか、俺たちは警官だ。見え見えの嘘だね。その手には乗らないぞ。おおい前らおい、甘く見ろよ。じゃあバッジ見せるから。バッジ？だから早めがバッジだと腐るかぼちゃ。バッジなら売るほどあるぞ。ほら、99セントだ。お買い得だろ。警官だなんて言ったってこいつ信じちゃくんないよ。弾をくらえ。俺の弾を。あんたのたまたまがいや遠慮しと脅しじくよ。ゃないんだ。前にも撃ってる。食らいたいか？くらいだがねってなんだよ。手をつけろ。いい加減にやめねえと俺も切れるぜ。今日は超ひでえ思いをしたんだ。このムカつくやつと一日中ゴタゴタ揉めてよ。我慢にも限界があるんだ。言いたいことはそれだけか？ちょっと待て。お前らとも一緒にねえ、揉めてる場合じゃないでしょ。その言い方何なんだよ。もう付き合ってられないわ。さよなら。おい、動くなってこの。こっちのセリフだ、ハゲ。ああ、しまった。殺される。後ろに下がれ。銃を置いてトロピカル風味のガムをよこせ。キャンディーもな。